MC パークです。ゴールデンウィークですね。なんか今年も自粛のゴールデンウィークっていう感じになりそうですね。せっかくのお休みなのにもったいないですね。よいしょ。で、今日は前回に引き続きなんですけども、もうちょっと R90 についてお話ししようと思いますね。僕はこの R90 を2017年に買いました。新車で買って2台目ですね。それまでロイヤルエンフィールドっていうちょっと変なバイク乗ってたんですよ。で、そのロイヤルエンフィールドで北海道ツーリングに行った時に調子悪くなっちゃったんですよ。バイクが壊れちゃって。で、ロイヤルエンフィールドって全然ディーラーがないんですね。だからとりあえず近くのディーラーに駆け込んで、それがたまたま BMW だったんですよ。で、お店の人がすごいいい人で、全然他社のバイクなんですけど、直せるよみたいな感じで、じゃあお願いしますって。で、その間僕暇だったんでショールームにいたんですね。そしたらこいつがいたんですよ。これとは違うんですけど、R90 がいて、で僕全然 R90 が全然知らなかったんですけど、なんかもう一目惚れですよね。なんだこのかっちょいいバイクはっつって。で、バイク直してもらって北海道ツーリング終わって、で本州に帰って直ったバイクが速攻売ってこいつを買いましたね。それからね、もう多分2万6000キロぐらい乗ってるんですよ。で、2万キロぐらい乗った時のレビューについては別の動画で昔上げてるんで、よかったらそっちも見てみてください。上にリンク上げときますんで。じゃあ今日は何を話すかっていうと、僕がその2017年当時 R90 を買ったその初日ですね。初日にどう思ったか、何を感じたかっていうところから、じゃあ今はどう思ってるかっていうことをお話ししたいと思います。だから今日の動画はある程度まだ R90 買ったばかりの人向けの動画になると思いますね。なんだろう、警察官いっぱいいるな。でさ、買ったばっかの人に一回聞いてみたかったんですけど、どうですか、いきなりどうですかって言われても何のこっちゃって話だと思うんですけど、買って乗ってみてなんですよね、ファーストインプレッション的な。もしあんまりなんか期待したほどじゃないなって思ってる人がいたとしたら、仲間です。僕もそう思ってました。僕が最初に感じたことは、もう動画のタイトルにもしてるんですけども、やべ、進め動画のタイトルにもしてるんですけど、なんかね、あれって思ったんですよ。なんか期待したほどじゃない、普通だなみたいな感じですね。R90 だって安いバイクじゃないですからね。だってこれ乗り出し多分200万円ぐらいしますし、僕の場合なんかディーラーオプションいっぱいつけてたんで200万円なんか余裕で超えたんですよ。それなのになんかパンチがないなっていう風に思って、でもじゃあ今も同じように思ってるかっていうと、いや全然そんなことはないですね。むしろ全く逆ですね。よっと、もうなんかこいつじゃなきゃダメだみたいな感じになってますね。特に他のバイクなんか乗った後だとより強くそれは思いますね。で、その2017年当時から今のこの心変わりのこの間に何があったかっていうことを今日はお話ししたいと思います。なんかめっちゃ前置き長いですね。申し訳ないです。前置き長かったんで結論から言っちゃうと、大事なポイントが2つあると思ってて、1つが、このバイクはカスタム前提であることで、もう1つが、欲しい R90 は欲しいバイクであること。この2つが、大事なポイントかなと思ってます。で、じゃあ一個一個説明すると、1つ目の R90 はカスタム前提であること。これは僕他の動画でも何回も言ってるんで、もしかしたら聞き飽きた人もいるかもしれないですけど、BMW のメーカー自体もそう言ってるように、R90 ってカスタム前提の、いわば素材なんですね。だからこそ乗り味ってすごくプレーン、言っちゃえば普通な感じですね。悪く言うと、ちょっとパンチがない感じ、癖がなくて、で多分ね、あえてそうしてるんだと思います。素材だからこそね。だから僕がその2017年買った日にそのディーラーから自分家に帰るときに、なんかパンチねえなって思ったのは、多分そんなに間違ってないと思ってます。で、もう一個言ったなんだっけ、惜しい BMW のこの R90 ってすごいかっこいいじゃないですか。僕も外見で一目惚れしたんで、それすごいよくわかるんですけど、どっか1箇所か2箇所もっとこうしたらもっとかっこよくなるのになみたいなポイントってありません？僕の場合それが何個もあったんですけど、でも元がかっこいいからこそすごく惜しいんですよ。そうするとなんかすごくカスタムしたくなるじゃないですか。でカスタムしたくなったら、当然ですけどパーツ探しますよね。
でね、多分パーツ探した時に結構びっくりすると思います。なんでむちゃくちゃいっぱいあるんですよ。僕なんかもともとなんかインドの変なバイク乗ってたんで余計なんですよね。全然パーツがなかったんですよ。だから汎用品だとか他のバイクの流用とかでなんとかちょっとずつカスタムはしていったんですけども、それでもやっぱり目指す姿にはなかなかならなかったですね。でも R90 の場合はパーツがたくさんあるんで、多分それぞれ目指したいスタイルって違うと思うんですよ。例えばカフェレーサーとか、ボバーとかでもね、大概叶いますね。めっちゃ車高低いな。なんだっけ、あ、そうそう、そうするとどんどんカスタムしていきたくなるじゃないですか、楽しくて。でそれを繰り返していくうちにどんどんそのスタイル方向性に応じた癖がバイクに出てくるんですよ。でそうするとある日他のバイクに乗った時、例えばこうレンタルバイクとか、友達のバイクでもいいですけど乗った時に、あれなんか物足りねえなっていう風にね思うんですよ。それが今の僕なんですけど、ちょっと話はそれちゃうんですけど、もし仮に BMW がそれを見越してプロダクトデザインをしていたんだとしたら BMW すごいですよね。だっていわば、若干未完成ってことじゃないですか。お行くのか。社会人の方なら分かってもらえると思うんですけど、こう有形の製品であれ無形のサービスであれ市場に出す時ってやっぱりこう 100% を目指すじゃないですか。受け取ったユーザーがなるべく 100% 満足するような形で市場に出すじゃないですか。それをいわばちょっと未完成みたいな状態で最初に受け取ったユーザーは若干不満です。でもその不満を糧にカスタムさせてって完成させて満足度を上げていくんですみたいなデザインをしたんだと、そんなデザインをしたんだとしたら作詞ですよね。だし作詞もそうなんですけど相当自信があるんでしょうね。あとはその社風、多分そういうこう尖った製品開発ってトップダウンじゃなくてボトムアップだと思うんですよ、多分ね。そういう尖った意見が下から出てきた時にちゃんとそれを吸い上げて聞く耳を持つ、その風通しの良さというかで、さらにそれを実現させるこのチャレンジ精神、多分ね従業員からしたらすごいいい会社なんだと思いますね。分かんないですけどね、完全に僕の予測なんですけど、ごめんなさい、話それちゃったんですけど、とりあえず言いたかったことが、もしこのバイク乗ったばかりで、あまり乗り味に満足してなかったとしても、僕はねそれで間違ってないと思います。じゃあそういう人が R90 にもっとハマるためにはどうしたらいいかっていうと、惜しいって思う部分を見つけたらいいと思います。惜しいって思う部分をもうどんどんカスタムしていきましょう。そういうバイクですね。そしたらもう最終的には他のバイクだとなんかちげえなってなってしまうようになります、僕みたいにね。とりあえず今日話したかったことは以上で、ここから先余談になるんですけど、前のコスタム紹介の動画の時にちょっと質問もらって、ハンドル、リゾマンのセバハン、これが純正と比べてライポチとかどうですかって質問もらったんですけども、それに答えようと思いますね。純正と比べるとやっぱりね姿勢はきつくなりますね。こう普通のセバハンよりも下なんですよ。普通のセバハンっていうのは SS だとか、あとは90レーサーとかについてるようなセバハンってここについてるんですよ。なんていうんだろう、これトップブリッジっていうのかな、分かんないですけど、とりあえずここについてるのに対してリゾマのはこのさらに下、ここにつくんでこうかなり前傾が厳しくなるんですね。だからもう半ばうつ伏せみたいな状態です。でそうするとどういうことかっていうと、何でしょう、視界がすごく狭くなりますね。こんなになっちゃいます。だから景色とか見たいときはよっこいしょってやんなきゃいけないし、何よりニーグリップをちゃんとしないとすごく腕に負担かかっちゃいますね。上から下に体重がかかるわけなんで、ロンツーとかすると肩とか、腕とかですねに結構負担がくるんで疲れるなっていうのはあります。だからこれをじゃあ人におすすめするかどうかっていう話で言うと、買ったばっかり R90 を買ったばっかりの人にはあんまおすすめしないですね。やっぱね純正はすごく乗りやすいですよ。
さっき言ったように癖もないんですごくね、万人受けというか、さすが考えられて作ってるだけあるなと思いますけど、疲れないし乗りやすいですね。でそれに多少飽きた頃の人がいたとしたら、それはもう僕がおすすめしますね。僕はこれと、ステップを一緒に変えたんですよ。ベビーフェイスのバックステップとリズマのセパハもうね、全然違うバイクになりますよ。で僕がこのバイクにやみつきになったのも多分そこがまずきっかけでしたね。なので R90 まだ買ったばかりっていう場合はもうちょっと純正を楽しんでみてもいいと思いますっていうのが結論です。おお、でかい、いきなり現れました。じゃあ今日はもうこの辺で終わりにしたいと思います。また何か質問とかあればいつでもコメントください。最後までご視聴いただいてありがとうございました。動画の内容を気に入っていただけたらぜひチャンネル登録よろしくお願いします。じゃあ次の動画でお会いしましょう。良いゴールデンを。じゃあね。Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa.